怖いですよね。スロー状態で。スローじゃなんだけど、落ちちゃうもん、かぶっちゃう。動いてる動いてる、結構動いてるな。この頃だと近くから見えるかですからね。ああ、いいなぁ。ゼロ戦じゃない。やっぱこうスローに飛ばすと。下がってないよ。